がマシノスケ男の子、とてもね体が大きいのが最大の特徴。こうやって全部이거？いやいや。そのままじっとしてご覧いただきましょう。さあ、それではご視聴楽しんで。大きな体、しっかり皆さん近くで見ていますか？袋はいい？大丈夫。白鳥の赤ちゃんかもしれません。あ、トキです。